最初の開幕節節があったりしてマドリードで、うん、で途中から出してもらったんですけど全然変わらずできなくて、うん、そっから3節ぐらいベンチがあって、うん、で、はい、今回のゲストはですねスペイン2部 B で活躍する吉村優也選手に来てもらってお話を聞いてきました。吉村選手はですね15歳の時からスペインでサッカー留学をして今はですね2部 B というカテゴリーでサッカーをしてお金を稼いで生きているという、まあ、数少ない選手です。ですね、サッカー留学でここまでたどり着いたのは吉村選手しかいないんじゃないかと思ってるんですが、スペインでサッカーをしてきた彼にスペインでの環境面だったりどういう生き方をしているのかなといろいろ話を聞いてきましたのでぜひ最後までご覧ください。はい、でですね、吉村選手への問い合わせなどですね、チームとかの問い合わせは、代理人の門田直樹さんの連絡先を概要欄に貼っておきますので、ぜひご連絡してみてください。ありがとうございます。ようやく取れたけど、スペインサッカーにこうなぜ挑戦したのかっていうことを知りたいんだけど、来たのが15歳、要は初めてはもうちょい前なんですけど、その時会ってるもんね。会ってますね。何年前、10年前か。10年前に15歳、相当前ですね。一緒の学校に通ってたから、ね、1ヶ月だけだったけど、そうですね、意外ですね。俺よりちっちゃかったのに間違いますね。いきなり。そうね、でなんでじゃあこうスペインに挑戦したのかっていうと、15歳の時から、小学校の時に、はい、なんていうんですか、そう、ある程度自信はあって、サッカーに対して、はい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 、でその街クラブの中でも、中心でやれてて、はいはい、セレクションとか受けたんですけど、はいはいはい、東京トレーシングとかも全く受かんなくて、はいはいはい、でまあ、そこで一番最初に挫折して、はい、でまあ、中学のセレクションで、そのシタンっていうチームを取ってもらって、うん、でそこが43人ぐらい、43人ぐらいいたんで、同学年 で、その中でやっぱりこう、うん、そのレギュラーになれる選手ってやっぱ11人だし、うん、で11人の中でもやっぱ5、6人じゃないですか、こう固定されていつも出れる人数って、うんうん、その中でローテーションしたりとかしてて、うん、で43人の中で全然自分はこう絡めもせず、うん、でそれを感じたらもう中学校1年生ぐらいで感じてて、はいはい、で中学校2年生になった時に、うん、11年ぐらいですね、ワールドカップでスペインが優勝して、ああ2010年、なるほど、はいはい、でその日本でその中学校の時にこう B チームとか C チームとか、うん、最初は D チームだったりしてたんで、うん、でその時には自信はあったんです、サッカーに対しての自信があって、はいはいはい、ボール持ったらやれるとか、うん、他の人とは違うっていうような根拠の自信もあって、うんうん、だけどやっぱり体格だったりとか、うんうん、そういうのでこう他の選手に劣ってたりとかしてて出れなくなって、うん、そうなってくると43人この学年にはいるけど、次高校に行ったらもっと集まるわけじゃないですか。そうですね、強豪だったりとか、はい、したら100何人とかいる中で、うん、この40何人でこうレギュラーだったりとか、うん、その自分の確立したポジションをつかめないときに100何人っていうところに行ったところで、自分がじゃあ出れるのか出れないのかってもう怪しかったし、うん、そうなってくるともう J リーグとかもう夢の夢だったし、うん、遠い存在に見えてきちゃってて、うん、その中にその時にそういう風に思ってた時にスペイン代表優勝したりとかして、はい、だからもっと自分をこう見てくれるじゃないですけど、例えば40何人とかになるとコーチが一人で、うん、自分のことを見てくれる時間って多分少ないだったと思うんです、はいはいはい、見ようとしてくれたと思うんですけど、うん、なのでもっと見てくれる、しっかり見てくれるところに行きたいなっていう感じで行こうかなと思います。なるほどね。その時にもうスペインは、まあ、そのなんていうの、40人も1チームにいないっていうのはもう知ってた。いや全然知らなかったです。でもいないだろうな。ああそういうこと。そんな感じで。なるほど。いたら結構マジかよってなったかもしれないですけど。はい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 。でも中学校2年生の時かな。中1の終わった時に、うん、もう何ですか。
両親には言ってたんで、スペインに行きたいっていうのを。だから、とりあえず1ヶ月行ってこいって言われて、はい、どういうものか分かんないのに、その中3終わった時に行くっていうのはこうリスキーすぎるから、とりあえず1ヶ月行ってこいって行かせてもらって、はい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 、でそこでもう40になることをもう中1ぐらいそこで確認して1ヶ月、なるほどなるほど、来る前は分かんないんだけど、そこで確認して、そうですね、なるほど、でここだったら、まあ、うん、チャンスがある、見てもらえるチャンスがあるんじゃないかって。そうですね、なんかでも新しい刺激にもなって、例えばね、こう、汗が出てこないとか、はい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 、なんか、左サイドバックやらされるとか、やったことないのに左サイドバックやらされるとか、はいはいはい、なんか新しい発見だったのですごい面白かったです。なるほどね、その時はどこのチームだったんですか？それカニージャスです。カニージャス、カニージャス。なるほど、なるほど。あー、で、そのまんま来たのかな、長期で。そうですね、それで帰ってきて、どうなったみたいな話になって、ここに来たいってことを伝えて、で、中学も辞めて、あれ中学は卒業して、卒業した後に、やっぱり進路とかいろいろあったんですけど、そのどこの高校行きたいとかも、ちょっと相談したんですけど、迎えに行きますってことを伝えて、あ、じゃあこう中学卒業してからこっち行きまった、そうですね、あ、そうなんですか、卒業して、はいはいはい、で、中学卒業で来れるけど、18までね、FIFA の規定上契約できないっていうのがあるじゃない、はい、それも、まあ、分かった上でもこっちでやりたいと思った。そうですね、うん、最初の行くまではそれがどれだけ厳しいことかって自分の中でもまあ体感してなかったんで、でも大丈夫でしょうと思ってたのは、やっぱ中学3年間あんまり試合出てなかったんで、公式戦だったら、それよりかはなんかもっと刺激得れるのかなと思ったりとかして、うん、実際はどうだったの？練習も少ないじゃない。そうですね、練習ももっと練習試合あると思ってたんで自分は。日本いっぱいあるもんね、練習試合って、はい、もう全然ないし、練習もすぐ終わっちゃうじゃないですか。だからマジかよみたいな感じで思ってましたけど、でもなんか楽しかったっすね。辛かったの、辛かったの。ちなみに練習試合って例えば日本の高校生だったらもうなんだろう、1日に4試合とかやっちゃうんだけど、こっちって練習試合がまずそんなないですね。ない。公式戦が 土曜日にあ土日にあって1試合、そうですね、それ以外は何もないよね、多分練習試合とか試合っていうのは。そのカニージャス長期に、カニージャス最初に、うん、なんていうんですか、長期の時も最初カニージャスに行ったんですけど、うん、その後変わったチームがたまたま、うん、その土曜日に試合して、か日曜日に試合して忘れちゃったんですけど、はいはいはい、で月曜日に出てない組と出てがない組と、はい、その一個カテゴリー上の出てない組が試合するとか、そういうのもあったんで、そういうことか。すごい、それはありがたかったです。あ、それでこううまくやってんのか、練習試合はやんない分は。珍しいですけどね、なかなかスペインの中でもそんなやるようなチームないですけど、やっぱ試合に出れないとやっぱなかなか試合数は不満じゃない。そうですね、練習だけだとやっぱり練習試合が特にないんで、あんまり難しいのかな。なるほどね。それで18までこうね、契約しないで我慢して、18になった瞬間にこう、ラジオね、はい、ラジオミュージック契約して、ラジオの一番ディビジョン能力。ディビジョン。あ、最初はディビジョン能力に、はいはい、自分にあれなんですけど、最初トライアウト受けて、うんうん、でもその枠が3月27日の誕生日なんで、はいはいはい、もうシーズンでスペインの中でもう終わっちゃう時じゃないですか、5月の皆さん。ああ、そっかそっかそっか。で、枠がもうないって言われて、いい選手だけど枠がないって言われて、他のチームに行きたいんだったら行ってもいいし、なんと言われて。で、その時に、その15歳から18歳の間に、モラタラスっていうチームに行って、ああああ、モラタラスが、じゃあその3月から5月から6月までの間、3ヶ月だけでも、3ヶ月だけでも取りたいって言ってくれて、それカテゴリーはそれがリーガナショナル。あ、じゃあ2部か。あ、じゃあ全然。じゃあ環境的にはどうでした？環境的にはすごい良かったですね。うん、4面だっけあるもんね、あそこね。そうです、4面プラス天然芝。うん。ね。すごい良い環境でしたね。試合はどんな感じで？公式戦が、公式戦が、リーグ戦が、30試合くらい。そうですね、30何試合年間であって、はい、
それ以外にトーナメントとかがあったりって感じかな。トーナメント、そうですね、冬のオープンの、そのノリダンの時にトーナメント出るのがあったりとか、シーズン終わってからトーナメントがあったりとかしてたんですけど。なるほどね、なるほど。で、結構試合には出てる、公式戦には。そうですね、最初の方全然出てなかったんですけど、それこそ3シーズン、最初の開幕節節がアテルティコマンドリードで、途中から出してもらったんですけど、全然パフォーマンスできなくて、そこから3節ぐらいベンチでやって、で、3節、その次の週にも、これで、なんていうんですか、いいパフォーマンスとか、練習中にいいパフォーマンスして、出してくれなかったら、他のチームに行こうって考えたんですけど、で、そしたら、メンバー入って試合に少し出してもらって、そこでリーマンを出てきて、その5分か15分になって、15分か40分になって、はいはいはい、あれどんどん増えていって、そこからそうそうフル出場を大体できたと思います。それで終わった時には結構出てたから、いろんなチームとお話できてる感じで、そうですね、テレビフェビー。なるほどね。テネリフェビーは3年間スタートしてます。3シーズン結構長いよね。長いですね。考えたら覚えてる。スペイン、まあ日本だったらね、高校3年生とか当たり前だけど、はいはい、スペインで考えたらね、3シーズン同じところに行って結構長い。長いから。3年契約して感じで。2B なの？いや、テセラです。あ、テセラ4部なんで、実質ね。テセラでこっちに強くなる。そうだね。柴崎岩手は、そうですね、ちょうど来た時に、はい、あの向こうに、そうだね、はいはいはい。環境は逆にラージョってやっぱね、グラウンドも設備も良かったし、はいはいはい、新しい島、はい、テネリフェだと環境も来たと、まあ、どっチームとカンテラとかフィリアルはその練習場が違ったんで、はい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 、トップチームはトップチームでスタジアムだったりとか、別に練習場が2年3年ぐらいあるので天然芝、はいはいはい、自分たちが天然芝に入れると、あ、人工芝に天芝なんだよ。天芝でしょ、自分天芝2面と人芝2面で、そのカンテラ全部が使う感じ。使うです。はぁ、で、なんかそのシャワー室も綺麗な、そんなラージよりかは全然なってます。でも全然、でも自分が2年目の時かな、なんかそういう施設をきれいにしようっていうのがやってるから、すごい今多分すごい大きなやつが立ちます。あ、そうなんだ。今こっちは残念だね。残念な一台ですけど、すごいでかい。で3年いた時は試合的にはどういう感じで、怪我とかもしてたんだよな。1年目がほとんど出て、はいはい、結構自分のなんかパフォーマンスが来て、で、はいはい、テレセラで優勝して、あ、そうだそうだ、はいはいはい、優勝して、プレーオフ、全部乗り越えて、プレーオフで負けちゃって、はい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 、で、2年目、1年目ほどは、その活躍っていうか、その試合時間は短かったんですけど。うん、それでもプレーオフちゃんと入って、あ、プレーオフまでってなんだ。3年、あ、じゃあ最後の3年のシーズンはあのコロナで終わっちゃったの、途中で。あ、そうかそうか、関節ぐらいで、その時にプレーオフに入れてなかったんで、自分たち5位とかだったと思う。あー、で、なんですか、 2年目のシーズンはプレーオフ入ってたんで、プレーオフで行って、それをまた負けちゃって、また負けちゃって、なるほどね、なるほど。で、結構割と試合には出てみたいな感じだったの。そうですね、3年目がなんか水の関係とか怪我とか重なって、うん、コロナのそれこそあったんで、こうやっと試合出れたりとか、やっと怪我治ったって時にコロナになっちゃったんで、あ、まあ、残念だけど、まあしょうがないですね。なるほど。印象に残ってのは一番最初のシーズンが一番活躍できて、できたし、チーム自身チーム全体でも優勝できたし、たし あと一歩ってところでそのこう勝負できなかった。すごいね、若いチームで優勝できるっていうのは。そうですね、ベテランがいない中で、いい経験、
でしたね。やっぱカナリア諸島だからちょっとレベルが落ちるのかな。そうでもない。いやどうなんですかね。そのマドリードのでもマドリードもテルセラとかとやっぱプレーオフが勝っても、インテルマドリードでした、ね。ああはいはいはい、はい。その当時テルセラだったんですけど、で向こうのホームで 0-0 でこっちのホームで 1-1 でアウェーゴールで向こうへ召喚しちゃったんですけど、なるほど、そこまで、はいはい、なんですかこう地域によってレベル差は分かると思うんですけど、注目度は高いなと思います。もうちょい下行ったらレベルの差が出てきちゃうかもしれないね、もしかしたらかもしれないですね。全然分かんないです。自分のチームメイトがさ、私さボブでやってたやつが、カナリア諸島でなんかボブでやってたけど、やっぱりマドリードのレベル高いとか、あとなんかカスティジャルマンチャとかもやっぱりちょっとレベルがちょっと違うっていう人は多かったから、感じる人がいるのかなと思って、リーグ全体のレベルで考えたらもしかしたらそうなのかなかもしれないですね。ただトップトップとかってなるとそんなに変わらないかと思います。そのマドリードの下のチームとのなんかやったことがないので、そうだよね、プレーオフでしか当たったことないんで、なるほどね。ラージョの戦監督、ラージョの監督ミッチェルって言って、ウエスタン、岡崎選手とか、はいはいはい、その選手がパンみたいな感じでこう引っ掛けて後ろかなんかのフリーマンに出したんですよ。